おはようございます。東川駅代行を差し上げいたします。この先、札幌、落合、ビクトラ、東川越に順で止まってまいります。バス乗車中はシートベルトの着用をお願いいたします。走行中の座席の移動をご遠慮ください。お降りの際はお忘れ物十分ご注意ください。帽子や手袋、水手袋の忘れ物を構えてまいりますのでお気をつけください。またコロナ感染防止のために車内での食事はご遠慮いただいております。水分補給ないものは構いませんのでよろしくお願いいたします。合わせましてゴミの処理もお客様各自で処分でお願いしております。お手数ですがご協力お願いいたします。
まもなく落合です。まもなくイクトラです。